はい、どうもジュリアスです。デスズドア続きやっていきましょう。森のマザーのメロディーを聞きたいけど角笛をなくしちゃったからそれを取りに行こうという旅ですね。こっちの奥へ進んでいきましょう。この先森の開拓地、円形闘技場があるぞ。なんか飽きそうやな、そのうち。こっちから行ける？種拾って、こっちは通られへんのか。これは水が干上がってからやん。上に登れないと。ほなこっちですな。おびっくりした。こっち側から下から来たんか。怖い。はい、ほい、えい、ヒットアンドアウェイ。鋭い爪を持ってるじゃないか。痛い。素振りミスるとこうなる。回復したい。種だけ持ってるけど、あれ？ああ、ここか。はいはいはい。やべえな、体力がないよ。お、ありがとう。あれ、ちょっとさ、回復するとこなかった？回復するとこありませんな。うわ、相手の炎も消せんねん。つぼみが欲しいよ。体力ないから暗いよ。あ、上にあるじゃないの。先に回復してから行こう。おー、リフレッシュ。すごい神々しく光ってるよ君。でもでも、あー、ここか。危ない。あれあれ、ただ行かれへん、まあ、降りればいいだけか。あ、これドッスンしなあかんやん。ドッスンしなあかんやつやで。ん、ああ、そうか、地下に行くんか。あ、この影ね。影影出る。上に上がってきた。おお、下の方を見ずに、まあいいか。おお、祠に祈る。そうか、隠しのところにこれがあんのか。いにしえの祠からバイタリティクリティカルのかけらをもらった。4つ集めればバイタリティが限界を超えて上昇する。これ、ああ、そうか、まだ1つなんか。1つ1つやねんな、マジッククリスタルと。やい、4つ集めれば体力が1増えるのかな、これで4つ揃ったら。おお、敵か。
おー、すげえすげえジャンプアタックしてくるやん。遠距離をちょっとな、攻撃力上げたいな。おお、一直線に並んだな。ミヤホー使いちゃん、やばい。魔法使いに気を取られたらやられちゃったぜ。すげえ女、すげえ敵女。ちょっと おほほ、ナイス、やったナイスだ。お花ちゃんよ、お花は私の味方や。これどっすんで行かれへんやつか。こっちはこれがなんかそのうち飽きそうやな。ほんまな、何宇宙船みたい。あ、じゃあ切り株なわけないか。下ですね。種植えて、レバー上げて、種つこて、上上がって。これはカラスなんかな、リーパー。なんやろこれ。おお、角笛手に入れた。意外と近くにあったな。マザーは喜ぶだろう。カエルの手下は見えへんけど大丈夫か。これ何、火つく感じ。つかんない。関係なかったな。下で、おい、はい、ありがとう。ショートカットをどんどん作っとかないとな、移動が。あ、こっから降りれたりもすんのか。あれ、これはよう、こっから火が行くのかい。うそん、むむむむむむ、あー、戻れってことなのかな、これは。どうやらそういうことよね。ん、どっちに戻ればいいんや。もっと下か。あー、ここか。せやな。マザー持ってきたぞ。あはは、私の初の笛ありがとう。羽持つ友達よ。友人か。見ての通り、ここはもう安全に暮らせる土地ではないの。沼地の王が住み着くようになったせいで。でもこうしてその笛が無事に戻ってきてほっとした。約束通り森と話をつけてみます。あなたの願いを聞いてくれるといいんだけど。もっと重低音かと思ったら意外と。おお、森が対話してる。ありがとうマザー。森の中心部が今開かれました。ですがどうかお気をつけて。森の力は内部にいる腐敗した者どもにまで及びませんから。なるほど。
なんだか急に耳がすっきりしました。マザーの歌に間に合ってよかった。あなたが普通や見つけたのすごい森の英雄ね、英雄ね。あなた冒険の歌を披露しても、おお聞かせてくれハーブの歌。よしじゃあ行くよ。片足で踊ってるんだよ。すげえ。ダメ。ひょろひょろ。あなたもね、大概。こりゃ嬉しい。ドヤ顔や。デブガエル。ああ、おそましい。ふう、楽しかった。あなたのおかげでいい曲ができましたよ。作曲したんよ。英雄さん、森もとっても感謝しているのを感じます。マザーの音楽が凶暴な草花をおとなしくしてくれるといいけど、どうかしら。マザーの演奏をまた聴ける日が来るなんて。森が鼻歌を歌っているのを感じます。 OK、 森のパワーよ。どこが開いたんやっけ。はじめの辺やな、この辺か。あー、ここが開いてんな。ちょっとさ、スキル上げに行こうか。リパちゃん、ここに扉ができたから体力上げに行きましょう。ソウル保管室、ちょっとな、遠距離を鍛えたい。あ、600か。魔法を上げよう。我に必要なのは魔法だ。よし、中に行くぜ。入ってこれまい。キノコダンジョンやって。まず、起動。ここにできたんか。え？話せんのか。賢いグラント。おお、小さな鳥、同じ。デブガエル、グラント、ここ閉じ込める。グラント、賢すぎるから。グラント、いい考えある。でも、デブガエル、それ気に入らない。グラント、デブガエルの仮面つける。いやデブガエル、グラントの人権認めない。わお、閉じ込められてるから。デブガエルが倒したらこの力がもらえんのかな。岩を壊す力を。それで救ってあげんのか、グラント。虫さん怖いね。うん、飛んできなさい。思考寄ったな、お前は。なんかある。枝っぽいけど。おお、カエルや。カエルキング。おい、リーパー、こんなところで何をしている。怪しげなカラスが遺跡で悪さをしていると報告があったのだな。この王チキチキに挨拶に来たのだ。あ、偵察に来たのだ。我がソウルを狙いに来たのなら残念だったな。この力は不正なしで正当に手に入れたものだ。我が王国はお前たちの君主が創造したシステムに従って栄えている。あいつか、やっぱ創造主は一緒やねん。うふん。これ下に戻れんのかな。下の方行き道はある。え、でかい。行けるリーパー、古代の扉の霊。
我はソウルに飢えている。まあじゃあ解放してこいってことやな。行ってくっぜ。ほい。でもやっぱ一撃では倒せへんな。鍛えたはずなのに。あ、これちゃう。なんか登らなあかんかったんち。あはん。おい、今のにひょいひょいって。まあでもちっちゃいのも登れへんからな。これ切ったらいい。これを燃やす。燃えない。ここはダメですね。まだ、あ、下に行き道が。これはカエルなんか。下ありそう。なかった。燃えよー。あれ、え、燃えたけどここを破る力はない。行けるとこがまだ限られてんのかな。それとも遠隔で誰かがやってくれないっす。違う道に行こう。こっちは道がないんか。こっちや。おお、危ない。種まいて。種が結構余ってきたぞ。怖いちょっとビビってもった。はい、怖い怖い。あれ、ここもやん。あら、届かへん。はい、届かへん。間に合わず。オーケー、オッケー。でも、うん、まあいいか。先にこっち行こうか。下の部屋へ。あれ、炎がないよ。炎が、キノコ。で、種取って、そっちにも行けんのか。まあ先に火を灯す。ドーン、ありがとう。こっちに行こうか。いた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 、後ろから。後ろから引きをなり。あー、鍵がいるな。あれ、鍵持ってる。あー、鍵は必要やな。この先カエルキングの王国。王国、おー、強そうなカエルやん。カエル、カエルと言っていいのか。あれは行けないところいっぱいあるね。この上から先クリアリングしていきましょうか。お、隠し通路。レバー解除。ショートガットを手に入れた。ああ、そうか、これ、あれ？鍵を。これ鍵や。取り忘れとるやん。で、この鍵が開くと。でもさ、こっちもまだいける。これを開けて、あ、開けてちょうだい。はい、ありがとう。こ
こう開きそうにはない。はい、植えといて、いろんなとこ行けんね。お？カエルキング、私のことは気にするな。ちょっと泳ぎに来ただけだ。気さくやな。お前も一緒にどうだ？ヒヒヒ。いやか、そいつは賢明なことだ。本当を言うと、お前を溺れさせようとしていたのだ。どうだ、正直だろう。それは取り柄と言ってもいいはずだ。どうする？一時休戦といくか。せやな、ちょっと休戦しようか。あれ、なんか行くとこがいっぱいありすぎてこれ迷うぞ。はーんははーん。あれ、こっちも向こうも火をつけなあかん。火がついてる時間が短いんか。あ、この下もや。なんじゃそりゃ。まだダメなようやな、こっちは。おとなしく向こう行こうか。おる。おうおう。危ない。おいおい、危ねえやつやな。もう私は強化された。遠距離攻撃は、あ、痛い痛い痛いよ。危ない、休め。いった、めちゃくちゃ痛い、めちゃくちゃ痛い。ボスじゃないの、あれ。危な、めっちゃ危ないって。危ないってあいつ。やっぱちょっとな、リーチの短さがちょっと危ない。お、盾なくなったぞお前。やられた。結構早い攻撃です。悔しいです、悔しいです。もう一回すぐリベンジアターク。道はこっちか。ほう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 。こっちやったっけ。違うな、あれ、私はどこに向かってたん。いや、こっちやな。道が分からぬよ。あれ、ここも来てない。痛い、やめて。道に迷いました、完全に。おお、2連撃か。いっぱいおるやん。危ない。苦手ちゃんやわ。痛い。お、危ない危ない。この炎は危険や。炎は危険やで。リーチが絶妙にない。おい、上へ行こう。回復です。これは何ぞ。ソウル解放か。あ、リーパーのダンジョンの出口は塞がれている。職場に戻る扉もなぜか使えない。私たちここから出られないんだよ。解放してやるぜ。
そうか、4つ開けなあかんのかな、ここも。でかくない？ 2 倍、3倍ぐらいあるよ。値の。そのうち育ったらでかくなるのかな、カラスちゃん。ちょっと、でかくなったら怖いけどな。種、種。ああ、ここから出てきたんか。なるほど、入れへんかったところか。で、あれ？さっきはどこ行ったんや？こっちの奥か。こっちの奥から戻ったような気もしてんけど、気のせいやったっけな。道が分からぬ。ここ？あ、ここから来たんか。あれ？あれ、どちらへ行った？この下？あ、ここに来てんな。あ、危ない。夜でない。あ、危ない。よっほー。いたいたいた、なんで避けられへん。苦手ちゃんやわ、あれ。痛い。私の苦手とするところやな。いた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 、ちょっとあかんて、それはあかんて。危ない。おい。ああ、また使っても、やっぱ至近距離だと当たらんねえな、あの炎。危な。 OK、 ギリギリでした。やばいです。登る。ソウル解放。扉の王は年のせいで朦朧しちゃったのかな。扉がこんな風に故障するなんてありえる。閉められたんだ。お前は閉め出されたんや。 OK、 あと2つ。いやー、この鳥首長いわ。手も長い。回復したいです。回復あった。おお、3匹ともついてこい。はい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 、おいでおいで。これで400か。溜まってはないけど、まあ、2ついったから一旦ここで終わりにしようかな。残り2つとボスはまた次やっていきましょう。ということで、また次回お会いしましょう。それではまた。